吉田勉です。今日は成瀬のプリンセンターにやってまいりました。非常に広大な施設なんですが、ここはその中で最終沈殿地、一番この下水道に入ってきた水が最後に浄化をされて、この後は河川に放流されるということになるわけですが、この分には上の方は少し油が見える感じで溜まってます。それをもう一回取り出して一番前の方に戻っていくそうです。そしてこの上澄みの部分の一番きれいな水が外に出ていくと、その下の沈殿地、一番下の方は汚泥が溜まるわけですが、その汚泥を乾燥させて最終的に焼却をしてゴムにするという形になるわけです。それはまた最後はおそらくセメントにしてるんだろうというふうに思いますが、そうした工程をこの後見させてもらいますが、今言いましたこれからずっともう何十メートルですかね、50メートル以上あったと思いますが、そうした工程の中をこの下水の部分が処理水が流れているわけです。ここにモーターが2つ金属がありまして、モーターではこのようなここは大きなチェーンがありまして、このチェーンで中を誘導して水を流している状態です。見た目はそんなに見えないんですが、本当に時間をかけてやっているという、非常に私たちのバックヤードを支えてくれてます。今日は下水道さんの成瀬プリンセンターにやってまいりました。どうかこの生活の一部を皆さん方よく見ていただいて、私たちどうなっているかと、それをまた支えてくれている人がいるということをお感じになっていただきたいと思います。吉田勉でした。終わります。